佐々木チャンネル。ちょ、佐々木チャンネル、ピックアップニュース。はい、2022年ピックアップニュース、多分最後になると思いますけども、今日2022年、12月26日月曜日ですけども、ピックアップニュースお送りしたいと思います。なんとですね、もうほんの先ほどですね、ロッテ、加藤拓磨捕手、無償トレードで中日に移籍することが発表されました。まあ、加藤選手はね、2021年、まあ、昨年ね、加藤翔平選手との交換トレードでロッテ入りと、中日は来季に向けて捕手層の薄さに不安があることから1年半ぶりに、骨復帰となるとね、まあ、加藤選手は突然のことで驚いていますとね、マリーンズでは約1年半と短い期間でしたが、まあ、昨年はプロに入って初めて優勝争いを経験させていただきましたと。で、トレードで移籍した際にはみんな温かく迎えてくれて、すぐにチームに馴染むことができましたと。今年は悔しい1年になりましたが、このマリーンズ1年半本当に充実してました。ファン、選手、首脳陣、マリーンズ関係者の皆さんには感謝の気持ちしかありません。これからドラゴンズに戻ることになりますが、プロに入って優勝したことがないので、立浪監督を胴上げすることを目標に、その一つのピースになれるように頑張りたいと思いますというね、コメントが、発表されましたけどね。まあ、この年末に来てねっていうところはね、ありましたけども、まあ、ロッテに、移籍してからですね、2021年は57試合に出場と、打率0割9分5厘と、22年は24試合に出場、打率1割1分1厘と、キャッチャーとして、21年はですね、盗塁阻止率0割8分3厘、ポイツ5、12個帰国されて11個盗塁されてるっていうね。肩にアピールポイントがあるけども、盗塁阻止率0割8分3厘はちょっと驚愕だね。そんなに低いと思わなかった。まあ、盗塁阻止率はね、キャッチャーだけの問題じゃないんで、あれですけど、若干ここはね、改善。肩だけじゃさせないっていうところはあるからね、改善していかなきゃいけないところですけども、まあこのトレードはね、もうポジティブだね。こんなことを言ったあれだけども、まあロッテもね、監督が、吉井さんに代わってっていうところもあるしね、今年特にね、まあ田村はね、客観的に見ててもやっぱ若干干されてたなっていうね、ところはありますけども、体制が変わってっていうところでね、多分田村の出番がね、増えるっていうか、まあ優先順位がね、下の下だったのが上に上がってくるっていうところでね、加藤はこのままロッテにいても使われないからね、そういったところでは中日にねトレード移籍するっていうところは本人にとってもチャンスになるし、かなりねいい形の結果になると思いますよね。まあここ無償トレードっていうところですけどね、まあマリーンズとしてもね、まあ加藤このまま行っても多分使わないんでね、このトレードは非常に、まあ、チームにとっても良かったしね。でまた加藤をね2軍に置いててもね、30歳っていうところを考えると、やっぱ若い選手をね、2軍では使った方がいいんで、2軍でも使わないってやるとね、野球人生終わっちゃうんでね、そういった意味では、無償トレードね、もう思い切って加藤翔平ともう一回トレードでも良かったかも分かんないけどもね、まあ、加藤翔平もね、なかなかレギュラー取りっていうところがね、難しい中でっていうところはあるけどもね、まあでも今回ね、無償トレードという形で、まあ、ロッテ球団にはね、本当感謝しかないというね、中日ドラゴンズの代表の方もね、言ってましたけども、非常にポジティブな、トレードだと思います。まあ、ドラゴンズもね、立浪監督もそうですけど、球団のまあね、そのニュースで出てるのもね、まだキャッチャーをね、補強したいっていうニュースも結構出てましたけども、木下じゃあダメなのかな。俺の中では個人的には結構ね、盗塁阻止率もいいし、バッティングもいいしね、評価高い。まあ今年もね、一回二軍でね、もう一回、リードとかって、まあ、言ってたけど、でもね、バッテリーコーチとかね、監督、あとはスコアラもそうだけども、一番の問題点は、もし仮に、こうやって A プランで行こうとか、こういう風に攻めようとか、インコース攻めようとか、インコースやめとこうとか、変化球中心で攻めようとか、ストレート中心で攻めよう、みたいなね、感じでミーティングしてたのにもかかわらず、全く言った通りやんないとかね、言ったことを、実行できてないっていうのはね、かなり、問題だけども、そこの、やらせることも重要だからね、なのか、もういろんなところでリードが下手ことなんとかって言うけども、じゃあどんなミーティングしてんのやとかね、じゃあコーチはどうなんやとかね、やらないんだったらなんでやらせようとしないんやとか、そこら辺のコミュニケーションないんかと、やれって言ってんのに全くやらない。これはね、だいぶ問題ある。でも、いや、こうやってこういうプランで行こうと、それはまあ全部できないよ。9人ね、試合出た9人、9回まで1人4打席全部できないけども、こういうプランで行こうとか、で試合中話し合いながら続けるのか続けないのかっていうところもね、コミュニケーション取りながらやれば、ほぼほぼ全く違うことってやんないと思うね。まあ最後の最後ね、本人に任せるってなった時にはよ、
それはもうそのねキャッチャーの感性っていうところがね勝負になってくるから、それをね1回から120球ね、1球から120球まで全部ベンチの思い通りは絶対無理よ。だから俺は木下でいいと思うけど、そんな評価高くないのかな、あんまり使いたくないのかな、わかんないけど、まあ、なんか噂によるとね DeNA の戸柱を狙ってたっていうね噂もなんか聞くけども、ミネがねあのソフトバンクに FA 移籍したからそんなもん出せる状況じゃなくなったっていうようなね、話もなんか聞こえてきたけど、まあこれは事実かどうか、わかんないけどね。まあでも今回のねまあトレードでまあ一番気になるところはやっぱりねそのドラゴンズはやっぱり木下をね、信用できないっていうところがね多分一番に来てるんじゃないのかなっていう。俺は木下でいいと思いますけど、ドラゴンズファンの皆さんどうですか。でもね加藤のファンの皆さんはドラゴンズにね帰ってきて嬉しいと思いますしね。でも加藤もこれね大チャンスよ。だってドラゴンズが木下をあんまり評価してないっていうところになると、でこの無償トレードっていうことは、まあ、是が非でも欲しいわけじゃんね。だからここでねロッテ行った時が人生最後のビッグチャンスかと思ったら、まあ、さらにまたビッグチャンスが来た。こんなにねチャンスがなかなか続くことないからね、加藤は本当これもうドラゴンズねもう人生最大のねもう大勝負だから、ここでうまくはまったらねレギュラーになれるチャンスも大きくなるからね。そういったところではやっぱさっきねデータでも言ったけど、打率も1割いってないし盗塁阻止率も1割いってないから、もうちょっとねあの落ち着いてスキルアップも含めてやっていかないと、今何か変えていかないように一緒じゃダメやと思う、あの今までと。だって一緒にやってて守備もバッティングも結果残してないんだから、もう大きくフルモデルチェンジするぐらいのことをやって勝負していかないと、同じようにやっていくとね同じ失敗するからね、ここで頭の切り替えもねできるかどうかがね、勝負だと思うけども、これはね加藤にとってはビッグチャンスだし、すごいポジティブだね、ニュースがこの年末に入ってきたんでね、まあ、ドラゴンズとしてはね非常にいい形のねニュースになったんじゃないのかなって思うけども、俺は個人的に木下でいいじゃないかっていうね解説者としては思います。でロッテとしてもね青学の後輩だったからね、そういう流れもあって田村使いたくないとかいう流れもあって多分ロッテに来たと思うから、監督も変わってね松川も来てでなったら大きく体制も変わるからね、やっぱチャンスなくなるからね、そういった意味では加藤のね中日の移籍っていうのはもうチームロッテにとってもドラゴンズにとっても加藤本人にとってもね、全て良かったんじゃないのかと思います。まさかのねこのもうさすがに野球界もおとなしく年越しするんちゃうかと思ったけども、多分もうすぐ28ぐらいで仕事納めかな、29までやるのかなと思うけども、まだまだ仕事を納めないみたいだね。でもまあこれは本当にねあのすごいポジティブだいい形のねニュースだったんで、まあ、加藤選手にはねドラゴンズ帰っても頑張ってもらいたいし、まあ、マリーンズはね、まあ、松川、佐藤、柿沼、田村どうなんだろうね、田村どうなんだろうね、頑張らないとね、いろんなところでイベントで喋ってるけどねしっかり練習してこないとあのもうそんな喋ってる場合じゃなくなるよっていうねところは言ってあげたいけども、でも喋ってね小遣い稼がないといけないよっていうところもあるしね、いろいろ難しい問題だけども、もう年明けるからね自主トレでバンバンやってね吉井監督に変わるしね、首脳陣もいろいろ変わるからね、これはもうねビッグチャンスだからね勝負かけていかなきゃいけないんじゃないのかなと思います。ということでねピックアップニュースお送りしましたけども、あるんだねまだまだね、あとはまだねこれもう一回ひょっとしたらピックアップニュースあるかもしれません。それはねあの近藤選手の人的保障がねまだ決まってないんで、これを年末にもう言うのか年明けなのか、まあでももう当にもし誰か選手取るんだったら人的保障もう年内に言ってあげてほしいね。やっぱその行くね選ばれる選手たちの構えっていうところもあるし、自主トレの問題とかもあるし、いろんな問題あるからリスト届いてるって言ってたからね、まあ早めにあの決めてあげてほしいね。だからまあねもしそれが決まればまさかのもう一回のねピックアップニュースお送りしますね。長役が西武に行きましたけども、その情報も含めてね人的保障のね情報をねピックアップニュースでお送りしますんで、佐々木もまだまだ休めなさそうですけども、皆さんもねちょっと雪も降ってますしね、あの天候もね不安定なんでね、ぜひねあの全国ね、住んでる地域の皆さん無理せずね危ないことはせず避難あればねすぐしてね、あと地域のコミュニティ大事なんでね助け合いながら、生活してください。そしてね皆さんより良い、年越しをね迎え入れるようによろしくお願いします。ということで佐々木はですね年明けからね1日休止や、あとテレ東のねモノマネ DX っていう番組、2日、トンネルズのスポーツを
ゴルフで出てます。そして BS 富士のね、ロッテ対、中日の日本シリーズの再現、佐々木と今井、ロッテ側、ドラゴンズ側は和田さんと森野がね、その時の、日本シリーズの話をね、あの時はこうだったっていうのをね、BS 富士で、やりますから、皆さんね、またツイッターでも告知しますから、そちらでね、ぜひ確認してください。ということで、加藤拓磨選手、ね、ロッテから中日へ無償トレード、ピックアップニュースでした。それでは、